決勝が行われます。出場選手の紹介です。1レーン、和城翔英、本郷高校。2レーン、熊谷太郎、明大中野高校。3レーン、岩崎翔馬、城西高校。4レーン、川上壮太、東京ガスエコモ。5レーン、中原修香、都市大子供高校。6レーン、北沢俊 TP レブン。7レーン、岸本大輝、東北大学。以上7名の出場です。藤井ライトリーは高さが2メートル6になります。